知り合いの死んだ魚の思いをしている性格のあるひげおやじさんが、要は寝てる間に、デブすぎてしまって、なんか舌が太いんですよ。人間の舌ってあんまり脂肪とか使うんですけど、その舌が太すぎるのと、デブすぎて、気管が油で圧迫されていて、CPAP という、ダースベイダーみたいな機械をつけて、呼吸してるんですよ。で、っていうのがあって、要は睡眠時無呼吸の人ってそういう状態なんですけど、で、死んだ魚の目をしているひげおやじさん曰く、福山雅治さんも CPAP を使ってるらしいんですよ。なので、別になんか見た目デブじゃなくても、一応そういう症状だったりの人っていうのもいるので、なので、さっさと CPAP 進めりゃいいんじゃねえのって思いました。だからね、ヒゲ親父さんとかクロちゃんとかが使ってるから、余計にその CPAP がなんか、おかしな人が使うものみたいなイメージになっちゃうので、なんでなんかまともな人が使ってるっていうのをもっと前面に出した方がいいと思うんですよね。アルファベットで CPAP です。はい。